それがね、くしゃみしたりとかさ、吸音がするっていうのはまあ糖やん、人間でいう鼻炎。でもそれがさ悪くなるとさ、奥の方行って気管炎、気管支炎、肺炎、そのなっちゃう。そこまでいっちゃうとすごい一般状態を実際するようになってしまいます。体重とか測ってます？体重測ってます。測ってない。別々のカゴにいます？同じカゴに？別々です。あ、そしたらね、ちょっと後で観察の仕方をもう一回お話しますんでね、ちょっと観察しながら指導していきましょうね。手乗りなんですよね。手乗りですけど、結構男の人に買う。あ、よしよしよし。はい、じゃあ大丈夫。27グラム。文鳥の診察するときはまず色を見ますよね。くちばしの根元とアイリンク、目の周りの色、そこはそう悪くはないんだけどね。なんか分泌物、鼻水とか飛ばします？鼻水。まあ出てもほんのちょっとですけどね。あ、カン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 。ちょっとご飯が。1番目の胃袋をちょっとチェックしますね。一緒に見ていきましょう。ここが1番目の胃袋、で餌が根元の方にふさふさしてるから、ちょっと入ってる。ごめんね。わずかに入ってる。見えます？ちょっと見えにくいけど、ほんと5% ぐらい。噛まないで。結構強いですよね。本当に噛むね。ちょっと待って。そんな噛まない。いいよ。はい。それからちょっと栄養状態ね。骨があってここに筋肉ありますけど、まあそこそこ筋肉は 100% ぐらいあります。それからこの骨、真ん中に骨があってスーッと下を降りてくる骨がないとかなんですけど、そこもなんか膨らんでないと思います。ただ若干足があったかさが足りんかな。それとあとは鼻腺、ここは腫れてないですね。正常。腫れにしてそしたらこの子ね、